やっぱり街中を探した方が正解だったかも。あ、おい。お前も収集者だろ。ここで死ぬか。どっちも嫌よ。僕はどう動けば正解なんだ。情報がなさすぎて。どう周一、人の匂いはする？登山道でもないこんな山奥、この先誰かに会ったとしたらどうするの？クレア、もし本当に出会ったら。相手が気づく前に攻撃。相手がいい人か悪い人かもわからないのに。確かに会う化け物全部と戦ってたらこっちの身も持たないわね。ここに来ればコインがたくさん拾えるって教えてくれたけど、具体的にどこでコインが見つかったのか、その中でヤバい奴は誰なのか何も知らない。もし相手を見つけたら、周一はすぐに変身して。いきなり変身して、もし相手が普通の人間だったら。ここで隠さなくちゃいけないのは私たちの素顔。学校や家にバラすと脅されたり、家族や友達を戦いに巻き込んでしまうかもしれない。素性も性格も能力もわからない2匹の化け物がばったり会うの。クレア待って。近いの？わからない。よかった、服を脱ぐ時間くらいはあるわね。確かに危険を避け安全にコツコツコインを集めるという手もある。そことしてたら誰かが先に必要枚数のコインを集めて、ここでの正解はリスクの中に踏み込むこと。僕よりもずっと敵の方から姿を現したのは。別に敵ってわけじゃないわ。話とはコインのことだろう。それは私も同じよ。だから協力を。私はコインを探しに来たのではない。私は自分がどれだけ強いのか知りたい。私と同じ収集者に会えると。正直女と戦うのは気が引けるが。相手を間違ったかも。いい感じだ。だが私は耐えた。ダメだ、押しつぶされ。私がやる。相手がちょっとヤバすぎたかも。こんなところでやられるわけには。私はあんたと戦いに来たんじゃないの。コインか。それを手に入れてどうする。ではお前が危険人物ではないという保証は。力を求める者は皆そう考える。残念だわ周一。いいわね。この山に入った時から避けられない戦いは必ずあると。私の肉体は銃弾にも耐えうると。その銃もただの銃ではないのだろう。お前なら必ず命を取りに来てくれると信じていた。私の名前は三部忠則。これは私なりの一方的な礼儀だ。今度は私の番だ。この体では具合が悪い。それで自分なりの武道というのを考えた。やはりまだ未完成。また一つ答えが出た。隠れてないで出てこい。仕方ない。今さら力比べでもしようというのか。今さら命を懸けた勝負が怖くなったか。死ぬ。あんたがね。どこから現れた。あんたの負けよ。私の前にいるのは思ったよりも力が強い。あの女がこれを操っているのか。負けを認めろ。目の前にいるのが変身した収集者。聞いていいか。ダメよ。私の腕を貫通するほどの銃、そんなものを生身で使えば。分かっているのか。いいだろう、私の負けだ。周一、気にすることないわ。その通りだ。そして私はそれに負けた。殺せ。こいつバカね。あんたを殺しても何のメリットもないわ。すまない。スマホを出しなさい。嘘よ。本当だ。どうして。そろそろ服を着てくれないか。いいなそれ。周一、気づかなかった。
あった、逃げるなよ、仲間と一緒に。女の方はたっぷり可愛がってやる。今日からお前らは俺の奴隷だ。お前のようなゲスが相手なら遠慮なく殺せる。というわけでもなさそうね。決まってるでしょ、私たちの婚姻探しをもっと危ない橋が渡れるわよ。大丈夫ですか。君がやってくれたのか、ありがとう。君とあの女は？クレアがその中に入って戦うんです。二手に分かれたのも。それは違うわ、周一のバカが。自分がおとりになるから。私はあんな作戦嫌いよ。周一、お前は男だな。お前たちに協力しよう、この命にかけて。一度山を降りるわよ、次の獲物が見つかったから。